君、待たせたな。うちの墓場によく来てくれた。おいらの名前はビートルジュース。ワイルドでクレイジーなおいら、この通り元気なしにやってーた。はい、はい、まあ、またしない。そう、そしてここがおいらの墓地ってわけよ。名付けてゾンビランド。ここにはユニバーサルの古いモンスターが住んでおる。なあ、お姉さん、どんなモンスターですか？気になるってか、気になるってかい？無表情。もうちょっとリアクション返してもらってもいいですか？大丈夫です。聞いてる。まず、フランケンシュタイン。それから、フランケンシュタインの花嫁の名前はフライ。そして、あードラキュラ発びっくりした。あんた、あいつの好みのタイプだね。気をつけな。そして最後に、狼男、こいつは一晩中月に向かって吠えるのさ。どうだい、この辺りで夜ゆっくりで歩くっつうのはウルトラいいだぜ。よっしゃ、僕からお前たちにも商品参加してもらう。いいな。じゃあお前たちには早速ウェーブをやってもらおう。ウェーブを知ってるな。はい、ありがとうございます。立ち上がって両手を上げておバカさんになるんだな。引くなよ。仕事やぞ。いやー、どうも気をつけろ。ここの椅子はな、呪われている。立ち上がった時にバコーンと跳ね上がる仕組みになってる。だから座ってちゃんと押さえて座れ。しっかり押さえてな。ケツ打つなよ。オーケー。それじゃあそっちの足から向こうに向かってのウェーブだ。オーケー。そう、一番最初はあんただ、お姉さん。いいか、あんたが一番最初だから、みんなが失敗したらあんたのせいやから。よし、行くぞ。はい、こっちの足から向こうに向かって、ウェーブ返し。さあ、またこの、はい、3、2、1、構えて。後ろ、立ってください。はい、何このささなみ。お姉さん、お姉さん、ちょっと話あるな。ひどかったな。あんたのせいやぞ。次、ミスったら、お姉さん、デコピンするからな。でもまあ、こんなんじゃちょっとな、いないじゃんでな。だからまあ、こういうの出せねえってとこがあるから、拍手するか、な。
ているんだ。大体の露天ローラーには追っかけにあってるのがつきもんだろう。でもこの裸だからただの追っかけじゃねえ。墓ば荒らしてほほ。それではハートの DJ ウィートルケースが紹介するぜ。ドスサイクロンに ドクターレッツな2人組、その名もヒッアンドハー。どうだいどうだい、こんなパパってよ、セクシーな、うっせぇな、ちょっとダメだから、セクシーな、鼻ばらしにするんだよ、そこらの鼻。Beetlejuice. Hey!
ングはかわいこちゃん、人生ってのは一度きりっていう、あんなフランケンシュタインだけ何してんだか分かんねえやつはほっといてよ、俺の死にいいことしようぜ。ビートルジュース飲んでくれよ、結構いいことなんだろ。あー、ビートルジュース。
Thank you. Yeah.